the person on the left side of this picture in the foreground is officially explained as Virgin Mother. The person in the back on the right is officially explained as Virgin Mother's mother, Saint Anne. However, the person on the left side represented here matches the face of the person we now call Mona Lisa. First of all, I would like you to confirm this fact. Again, the person on the left exactly matches the face of Mona Lisa. In the last 500 years, no one has noticed this simple fact. この絵の左側、手前の人物は、公式には Virgin Mother、つまり聖母マリアと説明されています。後方、右側の人物は、公式にはヴァージンマザー、つまり聖母マリアの母親の聖アンと説明されています。どんな美術書にもそう書かれていますが、ここで表現されている左手前の人物は、私たちがモナリザと呼んでいる人物の顔と一致します。最初に皆さんにその事実を確認していただきたいと思います。繰り返しますが、左側手前の人物とモナリザの顔はパーフェクトに一致します。この500年間こんな簡単な事実にさえ気がついた人は一人もいません。広瀬林、浜松シティジャパン、 April 26, 2023。The center is Mona Lisa. The person on the right is named Edward's Mona Lisa, or commonly known as Young Mona Lisa. So, are the three people depicted here all Mona Lisa or Virgin Mother? But whichever it is, I, Hiroshi Hayashi, claim that The person in the center, named Mona Lisa, is Nerga, Mars Iron, or the eternal god of Mars. According to Mesopotamian genealogy, he is the son of Enlil. The son of Enlil, or a male god.中央の人物がモナリザです。右側がアイルワースのモナリザ、一般にはヤングモナリザと呼ばれている人物です。となると、ここに描かれている3人の人物は、皆モナリザ、つまり、ヴァージンマザー、聖母マリアということになるのでしょうか。が、モナリザと呼ばれている中央の人物は、火星の永遠の神、ネルガルです。メソポタミアに残る資料によれば、エンリルの息子です。男性神です。I, Hiroshi Hayashi, prove these facts in this video, so...That is to say that the three people depicted here are all Marsian or Nergal. Yes, that's right. Marsian Nergal. One piece of evidence is that the name Mona Lisa is an anagram of Marsian. Furthermore,Mona Lisa is deeply connected with the planet Mars. I am about to explain these facts in detail in the following
video. それを私、林浩司はこの動画の中で証明しますが、となるとここに書かれている3人の人物はマーズ・アイオン、火星の永遠の神ネルガルということになります。そうです、ネルガルです。その証拠の一つにモナリザという名前はマーズ・アイオン、マーズ・アイオンのアナグラムによって作られた名前ということが挙げられます。さらに言えばモナリザの絵は惑星火星と深く結びついていました。そのことも続く動画の中で詳しく説明します。But is this explanation written here really correct? First, the person on the left front in this picture is not Virgin Mother. This person is a person who is called Mona Lisa in the picture of Mona Lisa we now know very well. Please compare both of their faces and you can see that.The faces of these two people match exactly to each other. And then I have proven that in my video that Mona Lisa is Nergal, the god of Mars. And please remember that Mona Lisa is an anagram of Mars I am. I, Hiroshi Hayashi, will explain these facts in this video.But then you may ask who the boy is in the lower right. が、本当にここに書いてあることは正しいのでしょうか？こうした説明は本当に正しいのでしょうか？最初にこの絵の中に書いてある左手前の人物は聖母マリア、Virgin Mother ではありません。私たちがよく知っているモナリザの絵の中に描かれているあのモナリザと呼ばれている人物です。顔を比較すればそれが皆さんにも簡単に分かっていただけると思います。これら二人の顔はパーフェクトに一致します。そしてモナリザというのは火星の神ネルガルです。モナリザは火星の神マーズ・アイオンのアナグラムでできた名前です。それについてもこの動画の中で説明しますが、となるとその手前右下にいる幼児は誰かということになります。
The number 51 is written on the background of the painting Mona Lisa. The number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. 絵画モナリザの絵の背景には51という数字が書かれていました。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。 Also in the background of Mona Lisa a panoramic view of Mars is drawn though it is upside down。 またモナリザの絵の背景には上下逆さまですが火星のパノラマ風景が描かれていました。Furthermore, the name Mona Lisa is an anagram of Mars Iron, which means the eternal god of Mars. さらに、モナリザという名前は火星の永遠の神を意味するマーズ・アイオンのアナグラムです。And again, in the background of Mona Lisa, a snake, a dog, and a scorpion are hidden. A snake, a dog, and a scorpion are pets of Nergal, the god of Mars. In this way, Mars and Nergal are connected through Mona Lisa.そしてまたモナリザの絵の背景には蛇、犬、そしてサソリの絵が隠し込まれていました。蛇、犬、そしてサソリは火星の神ネルガルのペットです。こうしてモナリザを介して火星とネルガルがつながりました。広し林、浜松市、ジャパン。The number 51 is written on the background of the painting Mona Lisa.The number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. 絵画モナリザの絵の背景には51という数字が書かれていました。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。 Also in theBackground of Mona Lisa, a panoramic view of Mars is drawn, though it is upside down. また、モナリザの絵の背景には上下逆さまですが、火星のパノラマ風景が描かれていました。Furthermore, the name Mona Lisa is an anagram of Mars Iron, which means the eternal god of Mars. さらに、モナリザという名前は火星の永遠の神を意味するマーズ・アイオンのアナグラムです。And again, in the background of Mona Lisa, a snake, a dog,
and a scorpion are hidden. A snake, a dog, and a scorpion are pets of Nerga, the god of Mars. In this way, Mars and Nerga are connected through Mona Lisa.そしてまたモナリザの絵の背景には蛇、犬、そしてサソリの絵が隠し込まれていました。蛇、犬、そしてサソリは火星の神ネルガルのペットです。こうしてモナリザを介して火星とネルガルがつながりました。広し林、浜松シティ、ジャパン。Before getting into the main subject, I would like to ask the viewers to confirm thatThe facts I will show you from now on are so important that they rewrite not only the history of art, but also the history of human beings. Please look carefully at these pictures. These are the dogs depicted in the Mithra statues. The characteristic of these dogs is that all of them have a thin andlong nose. However, a dog that looks exactly like these dogs is also drawn in that Mona Lisa. On the right side of Mona Lisa, there's something which looks like a rock at first glance, but if you look closely, an eye of it is well drawn. Yes, it is a dogBut why is a dog drawn in such a place in Mona Lisa? It's not just a dog. In Mona Lisa, a snake and a scorpion are also drawn. The pets of Nergal, the god of Mars, are depicted in Mona Lisa as they are. But why are Nergal's pets here in Mona Lisa? A hint?To solve the mystery is in the Greek sculpture of Mithra. I, Hiroshi Aishi, explain that to you in this video, but when you understand why, you are sure to think. It wasn't humans who drew Mona Lisa. It was just God who could draw Mona Lisa. I promise you so.Here.本論に入る前に視聴者の皆さんに確認していただきたいことがあります。これから皆さんにお見せする事実は美術史のみならず人間の歴史そのものを書き改めるほど重大な事実です。注意深くどうかこれらの写真を見てください。これらはミトラ像の中に表現されている犬です。この犬の特徴は鼻が細く長いという点にありますが、この犬とそっくりの犬があのモナリザの絵の中に描かれていました。モナリザの絵の向かって右側ですが、一見すると岩のようにも見えますが、よく見ると目もしっかりと描かれています。犬です。そうです、犬です。がなぜこんなところに犬が描かれているのでしょうか。犬だけではありません。モナリザの絵の中には他にも蛇、サソリも描かれていました。火星の神ネルガルのペットがそのままモナリザの絵の中に描かれていました。がなぜネルガルのペットなのでしょうか。その謎を解くヒントがギリシャ彫刻のミトラ像にありました。それをこれから皆さんに説明しますが、
その理由がわかれば、皆さんもきっとこう思うに違いありません。モナリザを描いたのは人間ではない。モナリザを描いたのはまさに神だったと。ヒロシハヤシ、 MMS シティジャパン。本題に入る前にもう一度画面を見ながら皆さんに説明します。ギリシャ彫刻のミトラ像です。何体か残っています。で、赤枠をつけた部分に注意していただきたいんですけども、ここに犬が表現されています。このミトラ像にもやはり犬が表現されています。ミトラ像に犬が表現されているわけですね。で、腹の下にはサソリ、そしてその右には蛇も表現されていますが、ここでは犬に注意してください。犬です。で、この犬をですね、いろいろなミトラ像から切り抜いて皆さんに紹介します。で、この犬の特徴はですね、私たちがこの日本で見慣れている犬とはちょっと違った犬ということになります。鼻が細く異様に長いということですね。注意深くご覧ください。鼻が細く長いということです。で、これと同じ犬がですね、この右の絵の中にも表現されています。この茶色い部分に注意してください。そしてこの部分にはですね、目が表現されています。着色したり元の画像に戻したりしています。この今赤枠でつけたところにですね、目が表現されています。で、これは何かということなんですけども、私林浩司は犬と判断しました。なぜこんなところに犬なのかということになりますが、モナリザの絵の中であるがゆえに、この犬はですね、大変重要な意味を持つということになります。そうです、右の絵はですね、モナリザの一部です。注意深くご覧ください。モナリザの一部です。つまりモナリザの一部にこのような犬が描かれていたということです。そしてその犬はですね、ミトラ像の中に表現されている犬と大変よく似ているということです。ミトラ像の中に表現されているから重要なのです。なおかつモナリザの絵の中に表現されているから重要なのです。そのことをどうかご承知おきの上、次の動画をご覧になってください。A strange thing or something strange is drawn in the upper right of the painting, Mona Lisa. What do you think this is? I, Hiroshi Hayashi, think that what is depicted here is a scorpion because it somewhat resembles the shape of a scorpion. But I think you probably say,It's maybe, but it is not. It looks like that, but it's just a sort of a squeeze. But please give me some moment before you decide so. There's a reason why I think it is a scorpion. I'd like to tell you the reason here in this video. What is drawn here must be a scorpion.Yes, it is a scorpion. 絵画、モナリザの右上に奇妙なものが描かれています。皆さんはこれが何だと思いますか？私、林浩司はここに描かれているのはサソリではないかと考えています。どこかサソリの形に似ているからですが、多分皆さんはこう思うだろうと思います。そのようにも見ようと思えば見えるが、それはただ単なるこじつけに
すみないとが、そう思うのは待ってください。私がそれがサソリであると思うのにはちゃんとした理由があります。その理由をこれから皆さんに話します。ここに書かれているのはサソリ、サソリです。そうです、サソリです。広し林、ハメメシティ、ジャパン。There are many explanations about Enlilsan Nergal, but to put it simply, Nergal is a god of Mars. Nergal's pets are a scorpion, a snake, and a dog. Mona Lisa, on the other hand, is an anagram of Mars Iron, meaning theEternal God of Mars. Mona Lisa and Mars are deeply connected in this way. So, when I looked it up, the background of Mona Lisa carefully again are a landscape reminiscent of a dog and a snake. Further investigation reveals a landscape that looks like aScorpion as well. These are not clear because they are drawn in a deceptive way, but when you think of Mona Lisa and Nergal in layers, they are perfectly normal to see a scorpion, a snake, and dog. With Mars in between, Nergal and Mona Lisa are deeply connected in such a way.Then, the true identity of Mona Lisa, I can say here beyond a mere hypothesis, is Nergal, the god of Mars. エンリルの息子のネルガルについていろいろ説明されていますが、簡単に言えばネルガルは火星の神。ということになります。ネルガルのペットはサソリ、ヘビ、犬でした。一方モナリザは火星の永遠の神を意味するマーズアイオンのアナグラムです。モナリザと火星は深くつながっています。で、調べてみるとモナリザの絵の背景には犬とヘビを思わせる風景が描かれています。さらに調べてみるとサソリのように見える風景も描かれています。犬とヘビとサソリです。騙し絵の手法で描かれているため明確には分かりませんが、しかしモナリザとネルガルを重ねて考えてみるとそこにサソリ、ヘビ、犬が描かれていても全くおかしくありません。火星を間に置いてネルガルとモナリザは深くつながっています。となるとモナリザの正体は単なる仮説の段階を超えて火星の神ネルガルということになるのではないでしょうか。広し林、ハメメシティ、ジャパン。モナリザは火星の永遠の神のアナグラムでできた名前となりますが、ではその正体は誰なのかということになります。もう一度最初から画面を見ながら説明します。エア延期プロメテウスを倒したエンリルの息子のネルガルです。それについては別のところで詳しく説明しましたが、これがネルガルです。そのネルガルについてですね、いろいろと説明されています。いろいろと説明されていますが、
分かりやすく言えばですね、火星の神ということになります。ネルガルを調べるとですね、随所に火星という言葉が出てきます。赤字でそれを皆さんにご覧いただいています。火星、火星、火星なんですよね。で、分かりやすく言えば、繰り返しになりますけれども、火星の神イコールネルガル、ネルガルイコール火星の神ということになります。ここが重要ですから、それを頭の中にしっかりと入れておいてください。ネルガルイコール火星の神ということになります。で、モナリザについて話を進めてみたいと思います。モナリザと火星の関係についても、これまたあちこちで私が説明してきました。で、そのネルガルの三大ペットはですね、上からサソリ、ヘビ、そして犬ということになります。そしてモナリザです。ここで確認していただきたいことはですね、モナリザというのはですね、火星の永遠の神のアナグラムでできた名前だということです。モナリザをバラバラにしてですね、並べ直してみると、マルス・アイアンとなります。つまり火星の永遠の神ということになります。となると、モナリザの絵の背景にはですね、ネルガルと何かつながりのあるものが書かれているのではないかと、私林浩司は考えました。で、探してみます。モナリザの絵をもう一度よく見てください。何やら奇妙なものが書かれているということですね。そして私林浩司は、この背景はですね、逆さまに火星の古代の風景が書かれていると判断していますが、それだけではありませんでした。この部分はですね、犬の頭のようにも見えます。右に鼻が描かれています。そしてこの部分はですね、一見すると道路のようにも見えますが、蛇のようにも見えるということです。こうして犬と蛇が出てきました。ではサソリはどうかということなんですね。で、もしこのモナリザの絵の中にサソリを思わせる風景があれば、ビンゴーということになるわけですけども、右上にですね、そのサソリを思わせるような絵が描かれているのが分かりました。厳しいかなと思いますが、その厳しさゆえにですね、この500年間こうした事実に誰も気づかなかったということになるのではないでしょうか。私はこの右上の背景はですね、サソリを隠したものではないかと判断しました。となるとですね、このモナリザの絵の背景にはですね、犬、蛇、そしてサソリが描かれているイコール、左のレリーフを見てください。ネルガルの三大ペットは上からサソリ、ヘビ、犬です。こうしてネルガルとモナリザがつながりました。つまりですね、仮説という曖昧な段階を超えてですね、モナリザの真の正体はネルガルということになるのではないでしょうか。ダヴィンチはモナリザを邪悪な神、邪神として描いています。それについての動画はこの後につなげておきますから、またそちらをご覧になってください。モナリザの正体はネルガルでした。またその可能性が極めて高くなったということです。
Someday you will reveal this fact. Someday you will know this fact. Then you will know what I was. Then you will know what you are and where you're from. You humans, you are sons and daughters of God. 一の日か、君たちはこの事実を暴くだろう。いつの日か、君たちはこの事実を知るだろう。その時、君たちは私が何であったかを知るだろう。そしてその時、君たちは君たちが何であるかを知るだろう。そして君たちがどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たちは神の息子であり娘なんだよ。 This is a message from Jesus Christ after 1500 years.
According to Wikipedia, it writes about Eilert's Mona Lisa as follows. Shortly before World War I, English art collector Hugh Blaker discovered a painting in the home of a Somerset nobleman in whose family it had been there for nearly 100 years. This discovery led to the conjecture that Leonardo painted two portraits of Lisa del Gioconde, the famous one in the Louvre, and the one discovered by Blaker, who bought the painting and took it to his studio in Isleworth, London, from which it takes its name. 第一次大戦の少し前、ヒュー・ブレイカーというアートコレクターが、サマーセットの貴族の家から、その家に伝わる一枚の絵画を見つけた。この発見により、レオナルドが二枚のモナリザを描いていたという推測へとつながった。つまり、ルーブル美術館にあるモナリザと、それにブレイカーが発見したモナリザである。ブレイカーはその絵を買い取り、ロンドンのアイルワースのスタジオにそれを持ち帰った。そのためその絵は、アイルワースのモナリザと呼ばれるようになった。ヒロシハヤシ、浜松シティ、ジャパン。今皆さんにご覧いただいているのは、上がアイルワースのモナリザの背景に描かれている奇妙な風景です。下が NASA のマーズ・キュリオシティ・ローバーが実際に火星で撮って地球へ送ってきた写真です。比較してみてください。大変よく似ていることに皆さんもお気づきになると思います。つまり上の絵はですね、これは絵ではなくて写真を焼き込んだものであると私、林博士は判断しています。まあ、この辺りに谷もあり、山もありという風景が上に描かれています。そんな点に注意して検証してみてください。目をやや細めてみますとですね、これがただ単なる絵ではなくて、写真のように精緻に描かれていることに皆さんもお気づきになると思います。で、この絵はどのようにして描かれたのか、それを私なりに簡単に実験してみます。これはアイルワースのモナリザの背景に描かれている風景ですね。その上の部分を取り出して、そして火星の実際の写真を下に貼り付けてみます。下の写半分下はですね、これは火星の実際の写真です。で、ややぼかしを入れます。こうしますと、アイルワースのモナリザの背景に描かれている奇妙な、と言いますか、風景に似てくると思います。もちろん、全く同じ場所を探し出すことは不可能と思われます。ともかくも下が今合成で作った写真です。上半分がアイルワースのモナリザの風景から撮ってきた写真ということになります。で、上がですね、アイルワースのモナリザの、まあ、絵の中に描かれている風景です。色を落としてみるとですね、大変よく似ていることに皆さんもお気づきになると思います。つまりこのようにして、アイルワースのモナリザの背景は、まあ、作られたということになります。そして、そのアイルワースのモナリザの背景にはですね、火星の木と思われるものが描き込まれていました。最近の、まあ、調査によればですね、どうやら火星にも地球上の木に似た植物が生息していることが分かってきました。これがその証拠写真ということになります。現在、アリゾナ大学がこの写真を保管しています。ここに
描かれているものは何かということですけども、相当高い地球上の針葉樹に似た木と言われています。これが火星で発見された植物と思われる木です。それと同じものがですね、このアイルワースのモナリザの向かって左側に描き込まれていました。だいたいこんなところにこんなものがあること自体がおかしなことということになります。この奇妙な物体がですね、アイルワースのモナリザの絵を台無しにしているとも考えられます。この部分ですね、この部分に奇妙なものが描かれているということですね。左右を比較してみてください。左は私が消したものです。つまり、このようなものが描かれていること自体がおかしいイコール、それほどまでに重要なものであったからこそ、レオナルド・ダ・ヴィンチは、この物体をアイルワースのモナリザの背景に描いたということになります。明度を上げてみますと、ボコボコとした感じとともに、美しい緑が現れてきます。そうです。これは樹木、木ということになります。で、この木はどこの木かということになります。それを皆さんにこれからご覧いただきます。注意深くご覧ください。アイルワースのモナリザに描かれていた木と思われる物体です。右は、ローバーですよね。マーズ・キュリオシティ・ローバーです。それがこのような写真を届けてきました。まあ、これは上空を飛行中に撮られた写真ということになります。そしてその中にはこのようなものが映り込んでいました。先ほども言いましたように相当高い木のように思われます。右が実際に火星上空から撮られた火星表面上の樹木と思われる物体です。まあ、木と断定してほぼ間違いないと思います。詳しくはこの続く動画の中で説明しますが、ともかくもこのような物体が映り込んでいたということですね。で、その中の一部とですね、左の、まあ、アイルワースのモナリザの中に描かれている奇妙な物体と比較してみます。もちろん、まあ、植物ということになりますから、全く同じものを探すことはできないと思います。それに季節によって、まあ、葉っぱの部分がですね、生い茂り方が違うのは当然かと思われますが、その部分を除いてと言いますか、勘案してもですね、この両者は酷似しているというレベルを超えて同じです。言い換えますと、左のような植物、あるいは右のような植物は、少なくともこの地上にはないのではないでしょうか。つまり、1500年後のイエスの操り人形芸術家を通して、1500年後のイエスは、このような、まあ、写真ですよね。写真をアイルワースの絵の背景に焼き込んだということになります。ここが重要ですから、皆さん自身の目で左と右を比較してみてください。左は一応絵ということになっています。右は間違いもなく写真です。火星上に生えていると思われる樹木、つまり木です。つまりこれら両者は、私、林浩司は同じと判断しました。ついでながら、こんな奇妙なものも発見しましたので、一応報告しておきます。このアイルワースの背景はですね、一般には山と考えられています。これは山ではありません。下へ掘り込んだ崖です。光の方向からそれがわかります。下半分が山に見えるから山というふうに一般には理解されています。が、私、林浩司はこれは崖と判断しました。で、この部分に奇妙なものが、まあ、描かれているということですね。何やら崖の途中に、まあ、窓のようなものが描かれているということです。が、確認はできません。ともかくも、まあ、これはですね、私は絵というよりも、写真から起こした絵というふうに理解しています。
部分的に絵のように、まあ、改変されているように思いますが、しかし写真のように精緻な部分もあります。まあ、こうした物体が描かれているということですね。で、これは何かということですけども、この下半分は崖ということになるんですよ。山ではありません。先ほども言いましたように、光は右上の方から斜め左下の方に当たっています。ですから、これは崖と判断しました。で、この部分を明るくしてみますとですね、やはり奇妙な左の方ですけども、ものが描かれているように思います。さらに、この部分ですね、上半分はどうやら絵のようにも見えますが、下半分はですね、極めて精緻に描いてあるのがわかります。明度を上げてみるとそれがよくわかります。赤い大地がここに、まあ、描かれているということですね。で、これは私は絵ではなくて、一部写真であると判断しました。そして、色も火星の色と一致します。これは、マーズ・スピリチュアル・キュリオシティ・ローバーがですね、火星から送ってきたオリジナルの写真です。右はアイルワースのモナリザに描かれているオリジナルの色です。比較してみてください。色には手を加えていません。よく似ているというより、私、林博士は同じと判断しました。いかがでしょうか。続く動画をどうかご覧になってください。いつか君たち人間は、この事実に気がつくだろう。その時、君たち人間は私の正体を知るだろう。と同時に、君たち人間は君たちがどこから来たかを知るだろう。Bye for now. Someday you will reveal this fact. Someday you will find this fact. Someday you will know this fact. Then you will know what I was. Then you will know where humans come from. Then you will know what you are. You humans...You are the sons of daughters of gods. This is the message from Jesus Christ after 1500 years. いつの日か君たちはこの事実を暴くだろう。いつの日か君たちはこの事実を見つけるだろう。いつの日か君たちはこの事実を知るだろう。その時君たち人間は私が何であったかを知るだろう。その時君たち人間は自分がどこから来たかを知るだろう。その時君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間よ。君たちは神々の息子であり、娘なんだよ。これが1500年後のイエスからのメッセージということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。左上の写真が、NASA が火星で撮ってきた写真です。右下はアイルワースのモナリザの絵の中に描かれていた奇妙な物体です。この両者は全く同じものです。つまりアイルワースのモナリザの背景には火星の奇妙な物体が描かれていたということになります。ではこの物体は何かということですね。明度を上げてみますと、アイルワースのモナリザの絵の中に描かれている物体は、美しい
緑色に変身します。つまり、これは火星に生えている樹木ということになります。そして、アイルワースのモナリザの絵の背景に描かれているのは、その火星に生える樹木ということになります。この両者を皆さん注意深く比較してみてください。もちろん植物ですから全く同じものというわけではありませんけども、違いを見つけることができないという点で、アイル・ワースのモナリザの中に書かれていたこの奇妙な物体は、火星に生えている樹木ということになります。つまり、このような形で、1500年後のイエスは、ルネサンスに私たちにメッセージを残しました。いつか、君たち人間は、この事実を知るだろう。その時、君たち人間は、自分が何であるかを知るだろう。君たち人間よ。君たちは、神々の息子であり、娘なんだよ、と。まあ、このように比較してみるとですね、このアイルワースのモナリザの中に仕込まれた1500年後のイエスのメッセージを読み取ることができます。The term oopart or autoplus artifact is rarely used by historians or scientists. You know the reason why. Why isn't the term used by historians and scientists? The term is used to describe a wide variety of objects from anomalies studied by mainstream science and pseudoecology far outside the mainstream to objects that have been shown to be hoaxes or to have mundane explanations. Then, how about this fact I show you here in this video?オーパーツという言葉は歴史家や科学者の間では使われていません。なぜ歴史家や科学者は使わないか、その理由は皆さんご存知の通りです。オーパーツという言葉は科学の世界では邪道と言われるものを表現するために用いられているからです。あるいはエセ科学の代名詞としてアカデミックソサイエティの外にあるインチキ考古学の代名詞として用いられているからです。では、この動画の中でお見せする事実はどうなのでしょうか。広志林、浜松市、ジャパン。そして、皆さんに見ていただきたいのは、レオナルド・ダ・ヴィンチという画家が描いたことになっているアイルワースのモナリザです。そのアイルワースのモナリザの背景には、火星の大地が正確に描かれていました。これは NASA が公表した火星表面で撮られた奇妙な物体の写真です。一般には針葉樹に似た木だと言われています。高さはわかりませんが、相当高い木と思われます。その木が、アイルワースのモナリザの絵の向かって左側に描かれていました。この部分です。この部分に注意してください。一見すると何かわけのわからない、つまり得体の知れない物体に見えますが、これはこの白い線のところで上下が線対称になっています。明度を上げますと美しい緑が浮かんできます。そうです。これは植物です。その植物が下の大地、多分水か何かがあったのでしょう。反射して映っています。
これは NASA が公表し、現在アリゾナ大学が保管している写真です。マーズ・キュリオシティ・ローバーが撮ってきた写真と思われます。その中にこのような、まあ、樹木と判断して良いものが映り込んでいました。この樹木と判断して良いものにご注意ください。それと同じものがアイル・ワースのモナリザの絵の中に描かれていました。それを今日皆さんに丁寧に見ていただきたいと思います。比較してみてください。左は絵のように見えますが、これは写真です。右は絵ということになっています。これは写真です。そこを誤解しないでくださいね。この写真の出典はここに示しておきますから、皆さん自身で確認できると思います。注意深くご覧ください。NASA。NASA と書いてあります。出所は NASA です。そして現在、アリゾナ大学に所蔵されています。もう一度、このラインを見てください。つまり、上半分が下に反射して映っているということになります。ですから、上半分の輪郭はしっかりとしていて、下半分の輪郭はぼんやりとしています。これが事実です。そして、NASA が撮ってきた写真と比較してみます。皆さん自身の目で確認してください。つまり、このような形で、1500年後のイエス、はですね、ルネサンスという時代に、レオナルド・ダ・ヴィンチという操り画家を通して、私たちにメッセージを残したということになります。いつか君たち人間は、この事実を知る時が来るだろう。その時、君たち人間は、私の正体を知ることになるだろうと、林博士はそのように解釈しています。もう一度、皆さんが撮ってきた写真と、そしてアイル・ワースのモナリザの中に描き込まれている木の絵と比べてみてください。注意深く見てください。まさに大パーツということになります。左は写真のままで手を加えてありません。ただ、明度は少し上げてありますが、それ以外は手を加えていません。そして、右の方もやや明度を上げていますけども、それ以上の手は加えてありません。皆さん自身の目で確認して、比較して、判断してください。ここが重要です。これを皆さんはエセ科学、インチキ科学として片付けてしまいますか？また片付けてしまって良いのでしょうか？左は NASA が撮ってきた写真です。右はアイル・ワースのモナリザの背景に描かれた奇妙な物体です。寸分違わず同じです。この事実を皆さんはどのように判断なさいますか？左の絵が描かれたのは今から500年前のルネサンスの時代ということになります。繰り返します。このような形で1500年後のイエスはルネサンスの時代に私たち未来の人間にメッセージを残したということになります。いつか君たち人間はこの事実に気がつく時が来るだろう。その時、君たち人間は私の正体を知ることになるだろうと。そういうことです。まさに大パーツ中の大パーツということになるのではないでしょうか。もう一度 NASA の写真を確認してください。University of Arizona と書いてありますね。そしてホームページもしっかりと紹介してあります。私を疑う人はこのホームページにアクセスして直接この写真を見られたら良いかと思います。これは火星で撮られた写真です。まあ、これが植物であるというためには、まだいくつかのハードルを超えなければなりませんけども、これは誰が見ても植物ということになります。以上、3つの大パーツ、林博士が発見した大パーツを紹介しました。Bye for now.
Checkmate is a game position in chess in which a player's king is threatened with capture and there is no way to remove the threat. Checkmating the opponent wins a game. So do I, Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Checkmate! Aliens! チェックメイトというのは、チェスで王の逃げ場を封じ込め、王が捕らえられることを言います。つまり、相手をチェックメイトした方が勝負に勝ったことになります。で、林博士もその勝負に勝ちました。エイリアン、王手！広志林、浜松セティ、ジャパン。火星で植物らしきものが次々と発見されています。今ご覧いただいている画像もその中の一つということになります。まず皆さんにレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたと言われているアイルワースのモナリザを見ていただきます。このアイルワースのモナリザの背景には火星が描かれています。火星の表面です。一見すると山のように見えますが、これは山ではありません。赤い部分を注意してご覧ください。ここに岩らしきものがありますが、影は左の方にできています。つまり光は右上上方から来ていることになります。一方、この山の表面を見てください。光は左上上方から来ているように見えます。つまり矛盾します。つまりこれは山ではありません。崖です。下の方へ伸びた崖です。ここが重要ですからしっかりと確認してください。この崖の部分を見ますと、ここに影ができています。そしてここに影のラインができています。つまり光は右上上方から来ていることになります。これで光の方向が一致しました。つまりここに描かれているのは山ではなくて崖だということになります。ここが今日の第一のポイントです。そしてこの崖とそれから火星表面で撮られました写真と比較してください。大変よく似ていることがわかります。火星にはこのような崖が至るところにあります。アイルワースの背景が火星ということになれば、モナリザの背景もこれまた別の惑星の背景ということになるのかもしれません。実際、モナリザの絵の背景はどこか地球離れしているのがわかります。が、ここは今日のポイントではありません。今日のポイントは、アイルワースのモナリザの背景には火星が描かれているという点です。これからそれをじっくりと説明しますので、皆さん自身で確認してください。この黄色い部分に注意してください。ここに何か岩のようなものが描かれているのがわかります。色を落としてみると、それがよくわかります。岩がいくつか重なっているのがわかります。そしてその周囲には小さな岩が転がっているのがわかります。これは絵なのでしょうか？それとも写真なのでしょうか？この辺りには谷のようなものも描かれています。そして中央には大きな影ができています。私はこれを岩と判断しました。注意深くご覧ください。これは絵なのでしょうか？それとも写真なのでしょうか。一見すると絵のように見えますが、実際には写真のように精緻に描かれているのはわかります。黒い影ができています。光は先ほども言いましたように右上上方から来ています。下が実際の火星の表面を撮った写真です。比べてみてください。岩がゴロゴロしています。そして大きな岩があります。少し目を細めていただきますと、写真であることがよくわかります。つまり、この絵を描いた人は、
まあ一応レオナルド・ダ・ヴィンチということになっていますが、1500年後のイエスはこのようにしてアイル・ワースのモナリザの背景に火星の表面を描き込みました。中央にそれが見えます。中央にそれが見えます。下は実際の火星の写真です。比べてみてください。大変その様子がよく似ているのがわかります。白黒にしてみますと、その雰囲気がよくわかります。つまり、繰り返しになりますが、1500年後のイエスは、このような形で、アイル・ワースのモナリザの背景に火星を描き込みました。ここには、谷のようなものも描かれています。一見雑なようですけども、極めて精緻に描かれているのがわかります。絵の具のひび割れ部分を少し薄くしてみました。皆さん自身で確認してください。これは絵ではなく、写真であると私、林博士は判断しました。つまり、写真をそのままこういう形で絵の中に写し込んだということになります。なぜこんなことをしたか。いつか私のような人間がですね、この事実を発見して、そして、まあ、1500年後のイエスをですね、再確認するためではなかったかと、私、林博士は判断しています。つまり、1500年後のイエスの私たちに対するメッセージであるということになります。が、これだけではまだ皆さんは満足なさいませんね。で、私も同じように、その絵を描いてみました。キャンバスの上に、実際の写真を置き、ややぼかしを入れて、そして薄くします。こうすれば同じような絵が描けるということになります。技術的には大変稚拙ですけども、手法は同じかと思います。上がアイルワースのモナリザの中に描かれた岩山です。下が実際の火星の表面の岩の様子です。注意深くご覧ください。そして色を落としてみますと、まあ同じようであるとしか言いようがありませんね。全く同じ場所を探すことはこれは不可能かと思われます。上が絵です。絵と言われています。下が写真です。アイル・ワースのモナリザの背景に描かれている赤い大地は夕日を受けて赤くなっているのではないかとも考えられます。しかし、夕日で赤くなるのは海とか湖とかその光を反射するところだけです。大地は黒くなります。自然観察をしてみるとそれがよくわかります。もちろんこの地球にも崖はいくらでもあります。1500年後のイエスはそうした崖の一つを描いたとも考えられます。そこでこの絵に描かれている崖とよく似た崖の写真を集めてみました。確かによく似ています。しかし、似て非なるという感じですね。似ているけども、どこか様子が違います。例えばこの崖を見ていただくとわかりますように、アイルワースのモナリザの中に描かれている崖は内側に鋭角に曲がっています。私が探したところ、このような崖は、この地球には見当たりませんでした。で、本題です。もう一度、アイル・ワースのモナリザの絵を見てください。そして、その背景に描かれている風景の影の方向に注意してください。光は右上上方から来ています。で、左のこの物体は何かということですけども、ここで私は前回、下半分は影だと言いましたけども、やはりこれは影ではありません。上下正確に、線対称になっています。この白い部分で上と下が線対称になっているということですね。光は右上上方から来ていますから、もしこれが影であるならば、影は左下へと伸びているはずです。そして色温度を上げてみますと、
美しい緑が見えてきます。これは何なのでしょうか？実は最近次々と分かってきたことなのですけども、どうやら火星にも植物があるらしいということが分かってきました。一説によればサボテンに似た植物もあるらしいということが分かってきました。そしてこの写真に注意してください。これは NASA が公開した写真です。アリゾナ大学が保管しています。この写真に注意してください。まあ、一説によると針葉樹のような木のようなものが生えているということになります。かなり背の高い 木のようなものということになります。もちろんまだ確認されているわけではありませんけども、植物と考えられます。まあ、一風変わった植物ということになります。これが火星上で発見された植物らしい木ということになります。で、これと同じものがアイルワースの絵の中に描き込まれていました。注意深くご覧ください。この中央の部分です。この中央の部分を皆さん自身で比較してみてください。順に比較していきます。植物といってもですね、おそらくいろいろな種類の植物があるものと思われます。しかし、まあこの部分だけを見てもよく似ているというレベルを超えて同じと私、林博士は判断しました。つまり、アイルワースのモナリザの中に描かれているこの奇妙な物体は火星に生える植物ということになります。つまり、針葉樹に似た木ということになります。この写真の出所はここに皆さんにお見せしておきます。現在はアリゾナ大学のエデュケーション教育学部に、所属しているそうです。NASA から出ています。間違いのない写真です。つまり、アイルワースのモナリザの中にはすでに500年前にそれが描かれていたということになります。で、結論ということになります。アイルワースのモナリザの中に描かれている奇妙な物体です。この物体は上下線対称になっています。そんなところから私はやはり、この下半分は上半分が水面に映った反射であると考えています。そうした絵や写真は公開されています。比較してみるとそれがよくわかります。ですから、下半分がぼんやりとしています。火星とはいえ、水もしくはそれに似た液体がこの辺りにはあると考えられます。その液体に上半分の植物が、火星の植物が反射していると私、林博士は判断しました。つまり、このような絵をですね、写真の形で、描き込むことによって、1500年後のイエスは私たちにメッセージを残したということになります。つまり、いつか、君たち人間は、この絵の中に仕込まれた謎を解くことができるだろう。その時、君たち人間は、1500年後の私、つまり、この私が誰であるかを知ることになるだろう。その日のために、この絵の中に、私は、私のメッセージを、残しておくことにする。Jesus Christ, after 1500 years.
いつの日か君たち人間はこの事実を発見する時がやってくるだろう。この事実を知る時がやってくるだろう。いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たちの子孫のそのまた子孫、さらにその子孫のそのまた子孫、その子孫がこの地球から離れ宇宙へ飛び出す時がやってくるだろう。その時君たち人間はこの事実を知るところとなるだろう。その時君たち人間はこの絵の中に51という数字を知るだろう。51、つまりユダヤの暗号では火星を意味することを知るだろう。その時のためにこの絵の中に私は51という数字を書いておく。その時のためにこの絵の中に私は火星の風景を描いておく。遠い遠い太古の昔、火星にも大気があり水もあった。豊かな川が流れ湖もあった。白い雲の下には海もあった。緑の森にはうっそうと木が茂り、無数の動物たちが日々の命を営んでいた。それをこの絵の中に記録として残しておく。それをこの絵の中に君たちは知るところとなるだろう。つまりその時君たち人間がこの風景が火星の風景であることを知った時のこと、この風景が太古の昔の火星の風景であることを知った時のこと、君たち人間は私が何であったかを知るだろう。私が誰でどこから来たかを知るだろう。と同時に君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間は自分が誰でどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たち人間は私の息子であり娘なんだよ。それをいつか君たち人間は知るところとなるだろう。同時に君たち人間は神々の息子であり娘なんだよ。それを知るところとなるだろう。この絵、つまり君たちがモナリザと呼ぶところの絵、つまり火星、マーズと永遠の神アイオン、二つの言葉を合わせ持った名前、モナリザの絵の中に。君たち人間よ、君たち人間がこの事実を発見した時のこと、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を知った時のこと、いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たち人間はいつも一人ではなかったことを知るだろう。いつも私が君たち人間のそばにいたことを知るだろう。君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。火星の永遠の神アイオンの名のもとに、君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。